こんにちは。自己紹介をさせていただきます。はじめまして、私はカレヤソです。そうと呼んでください。今年は25歳になりました。家族は6人います。両親と弟が2人と妹が1人と私です。私は少女です。出身はネビロ韓国のラウェマ市です。趣味は料理を作ることと旅行することです。2023年から日本語の勉強を始めました。去年の7月に CIPD アリューサレベルと10月に外食の試験を合格しました。将来の夢は日本で学んだ料理方法を活かして母国で自分のレストランを開きたいです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。